こんにちは、松はいつも一人の松です、今回の企画はですね、驚異的マンチェスターシティの強さについて触れていけたらなと思います。現在プレミアリーグで首位を走っておりますマンチェスターシティなんですけれども、ペップ・グアルディオラ、とても優秀な指揮官のもと、現在6年目かな、確かシティに来て、その監督が、築き上げていたものが、年々本当に素晴らしくなっていって、もう弱点も本当に見当たらないような、チームにどんどんなりつつあります。なかなかね、移籍それこそ開幕前っていうのは補強しないで、結構ね、特に前線の方で話題を、持ってきてくれていた、チームであるんですけれども、本当に非常にやりくりのうまい監督のもとチームが率いられていて、選手個々の、パフォーマンスレベルっていうのもすごく高いんですけれども、じゃあこのね、マンチェスターシティっていうのがなぜここまで強いのかっていうのに、僕なりに、僕が分かる範囲で、ちょっと触れさせていただけたらなと思います。なので、マンチェスターシティ、特に普段プレミアリーグを見られていない方だったり、セリエ A のファンです、ラリーガのファンです、パリ・サンジェルマン、フランスのファンですとか、他国のね、リーグ、それこそ J リーグ好きな方とかも、このマンチェスターシティっていう名前って本当によく聞くと思うんですよ。すごく強いともね、聞くと思うんですけれども、じゃあなぜ強いのか、本当にこれをね、僕のこのラジオをきっかけに、このマンチェスターシティを知っていただけたらなと思います。なんで、ぜひね、シティに興味がある方だったりとか、シティの今の強さ、なんでなんだろうっていうのが気になっている方がいらっしゃったら、引き続き聞いていただけたらなと思います。はい。まずこのマンチェスターシティなんですけれども、まず指揮官が先ほども言ったんですけど、とてつもなく優秀です。現在ヨーロッパの優秀な指揮官、トップ中のトップを走っている指揮官っていうのは、僕の中で今だと 5人6人ぐらいかなって僕の中では思ってるんです。名前挙げていきましょうか。トーマス・トゥヘル、ユルゲン・クロップ、ペップ・グアルディオラ、ユリアン・ナーゲルスマン、エルネスト・バルベルデ、アレグリかな、このあたりかな、この後に入ってくるであろうと言われてるのは多分テンハグだったり、コンテだったり、アルテタも徐々に良くなってるし、 あとブライトのポッターとか、このあたりはすごく優秀な指揮官でね、ヨーロッパの、特にヨーロッパサッカー普段見られてる方からすると、面識というか名前の聞いたことがある監督ばっかりだと、思うんですけれども、その中でも、トップ中のトップを走ってると言っていい、監督が率いております。現役時代はね、バルセロナ、あとはローマとかブレシアとか、あとはメキシコに行ったりとか、現役時代にも素晴らしい、選手だったんですけれども、今の特に僕の年代、20代の方、30代の方とか、それこそ今10代の方とかは、多分ペップっていうと、多分もう監督としての印象が多分相当強いと思うんですよ。それだけの結果を残してきてるっていうのが、影響してるんだとは思うんですけど、普通に考えてすごいですよね。選手としても、とてつもない結果を出してきた監督、人が、監督としても、時代を引っ張ってるわけなんで、彼のね、生い立ちに迫ったラジオっていうのは、そちらの方で出させてもらってるんで、そちら聞いてもらえたら嬉しいなと思うんですけれども、でこの監督っていうのが、すごくね、先ほども言ったんですけど、やりくりがすごくうまいです。どうしてもね、このマンチェスターシティ、一つの補強ポイントと言われてたのがフォワードなんですね。いわゆる軸となるフォワードです。で開幕前っていうのは、現在トッテナムホットスパー、スパーズと言いますね、スパーズに所属している、ハリー・ケインを、メインターゲットに多分据えてたと思うんです。で彼も、そのハリー・ケイン自身も、移籍に向けて結構前向きだったはずなんですけれども、補強ができなくって、いわゆる軸となるフォワードがいない状態でシーズン開幕を迎えたんですね。で開幕戦が、スパーズ、そのスパーズとの対戦で、ハリー・ケインは確かいなかったんですけど、この開幕戦で敗れてるんですよ、シティ。だから開幕こけたんですね。だから
ちょっとまあなんていうんだろうな、まあ、スパーズも新しい監督ヌーノに当時なってたので、まあ、そのお互い、ま、向こうからすると、まあ、開幕で勢いづいてるチー勢いをつけていこうっていうチームと、まあ、完成されたチームの中に欲しかった選手が、まあ、その対戦相手にはいたわけなんですけど、まあ、そこが取れなかったっていう状況で開幕して、まあ、敗北してしまったんですね。当時のスパーズ、その開幕戦のスパーズ確かパフォーマンスすごく良かったと思うんですけども、まあ、その中でも、非常にやりくりがね先ほども言ってうまくて、選手がいない状況でも、ゼロトップ移籍してしまったフェラン・トーレスをゼロトップで起用したりとか、ベルナルド・シューバーをゼロトップで起用したりとかすることで、こう高さっていうそのボックス内でこうフィジカルでどうにかするっていうような選手はいないんですけど、こう理不尽に得点を取ってくれるようなフォワードっていうのはいないんですけど、ちゃんとこう人が連動した、動き、そしてスペース、パス、こう崩し方というのかな、まあ、ざっくり言うとね、まあ、そういったことが、まあ、選手全員にまあ6年も指導してるわけですから、まあ、ちゃんと浸透してるわけなんですよ。でちゃんとそのなんていうかな、まあ、その理不尽なタレントがいないことで、どういう崩し方が相手にとってやっぱ一番苦しい崩し方になって、自分たちにとってはそれが一番まあ一番なんていうかな、まあ、結果を出しやすい、攻撃の形になるのかっていうのを、まあ、選手全員が分かってるので、このチームは、まあ、本当にしっかりと深い位置まで押し込んで、しっかりとその背後を取ってマイナスのクロスとか、中央でしっかりと連携を取りながら相手を引きつけてその背後とか、そういうことをまあ意識しながらまあ行えてるんですね。で、まあ、このフットボール、まあ、当然ね、まあ、弱点は当然あります。それこそその理不尽に得点を取れないということでなんですけど、まあ、今シーズンね、まあ、この選手の名前をどうしても外せないんですけど、ベルナルド・シューバっていうもう超スーパーな活躍してる選手がいるんです。もう攻守に大貢献で、得点力ある、アシスト能力ある、もうなんていうのかな、もう超スーパー万能選手みたいな選手がいるんですけど、まあ、その選手が、まあ、ハイパフォーマンスすぎて、なんていうんだろうな、もう普通の選手ならそこからチャンスを生まれないような場面でもボックス内とかでね、もう理不尽に行っちゃうんですよ。あのフィジカル的な技術じゃなくて、フィジカル的な能力、アスリート的な能力はなくても、その足元の技術だったりとか判断とか頭のサッカー IQ と言われるようなものだけで、ものだけでって言ったら失礼ですけど、まあ、ものでもう他を圧倒してるんですね。でそこに、まあ、選手たちそれぞれの個性を持った選手たちが絡みながら得点を取ってると。でそれをちゃんとその選手が生きる場所でこの監督は使うんですよ。で本当にこの監督をね、やっぱどうしても評価しなければならないっていうのが、選手がねちょっとこうプライベートで問題を起こしたりすると、その選手たちを普通にこう外すんですよ、主力だったとしても。だとしても勝ち星をしっかりと安定して取るんですね。これってもっと評価されていいと思うし、もうさすがとしか言いようがないと思うんですよ。まあ、この監督ね、やっぱこう僕はバイエルンミュンヘンとマンチェスターユナイテッドのサポーターなので、特にバイエルンミュンヘンの時は、このペップ・グアルディオラはバイエルンを率いていた3年間ね、率いてくれてたので、まあ、この監督のこと、まあ、ある程度当然知ってはいるんですけれども、まあ、当時からすごく優秀だったし、まあ、魅力的なサッカーをしてくれるし、それこそ僕のね世界一大好きなフィリップ・ラム、現役引退してるんですけど、まあ、彼をまあすごくね評価してくれたし、彼をまあ新しいポジションで起用してくれたことが、まあ、本当に嬉しかったんですね。だから本当にこのペップ・グアルディオラっていう指揮官に対しては、まあ、僕個人としてはすごくまあとてつもない感謝っていうものがあるし、まあ、自分の好きな選手をさらに高みへと上げてくれた監督なので、まあ、とてつもなく大好きなんですけど、まあね、もう一つの大好きなサポーター、大好きなクラブであるユナイテッドのサポーターからするとちょっとこうなかなかこうなんていうのかな、まあ、言葉に表せないような感じなんですけど、まあ、本当にこういないタレント、どうしても欲しかったものがなかったとしてもちゃんとものにできてしまう。なんかこう例えばなんていうんだろうな、まあ、ケーキを作るとしましょうか。じゃあショートケーキを作ると考えてもらって、小麦粉を多分使うよね、まあ、小麦粉とか生クリームとか、なんかそういうものはちゃんと選手は揃ってるんですけど、やっぱショートケーキって皆さん印象してもらった時、考えてもらった時に多分出てくるのって生クリームとイチゴとスポンジだと思うんですね。でスポンジが土台だとして、で生クリームがその飾りで、そのメインというかその
一番なんか目立つっていうのはやっぱこうイチゴじゃないですか。でそのイチゴが言うたら、まあ、言ったらなんかこうフォワード、まあ、得点源と言われるようなものなんですけど、そこがいなかったとしてもなんかこうショートケーキっぽい感じになっちゃうんですよ、この監督って。でそれがしかも普通のそのショートケーキより美味しいみたいなことが普通にあるんですよ、この監督っていうのは。だからまああの世間的にもすごく評価されてるし、今シーズンのそのハイパフォーマンス、他のチームが勝ち星を落としたり苦しい、選手のやりくり難しいっていう状況になっても安定した勝ち星を、取り続けられる一つの理由なんですね。でもちろん先ほど言った、まあ、ベルナルド・シウバっていう選手の、まあ、特別な、ハイパフォーマンスというのも当然あります。でこのベルナルド・シウバの他にどうしてももう一人二人触れたい選手がいるんですけど、まあ、一人目はカンセロ。カンセロロールとか言われますけど、まあ、あのパフォーマンスレベル相当高いし、もともとキックの質はね、まあ、本当にもうインテル時代からもずっともう素晴らしかったですけれども、今のユベントスから考えると戻したいんじゃないですか、このカンセロをユベントスに。なんでそのなんかほぼカンセロとダニーロのトレードみたいな状況だったと思うんですけどね、確か当時ね。いやーシティからしたらウハウハでしょう。いやダニーロが特別悪いとは言わないですけど、いやカンセロの方がねやっぱ中に入った時の仕事量だったりとか、シティに与える恩恵っていうのは相当大きいですから。しかも今シーズンのパフォーマンスも相当高いと。で時々ねその、まあ、彼すごく攻撃的なサイドバックなので技術派の攻撃的なサイドバックなんですけど、結構守備の部分で、ちょっと甘い部分とかは、まあ、時々出るし、まあ、守備の部分での課題はまあ多少ながらある選手なんですけれども、それでもね、まあ、そこをほぼ見せないようなチーム状況にあるし、チームとしての完成度のね、まあ、本当にねこの選手も今シーズン素晴らしいです。でもう一人触れたい選手がロドリなんですけど、あのねここ数シーズン、まあ、見てて、まあ、徐々に良くなってはきてるなとは思ってたんです。でも今シーズンのパフォーマンスは本当にすごくて、いや本当にねもうブスケツ、あのバルセロナのブスケツのようになりつつあるなって見てて思います。だからあの中村健吾選手いるじゃないですか、今も現役引退されて、解説者やられたりとかサッカーの番組出られたりしてるじゃないですか。もう中村健吾さんの僕インタビューとか、中村健吾さんがよく出られてる、まあ、雑誌というかそのインタビュー記事とか、ヨーロッパのサッカーのその現状だったりのインタビュー記事とか僕本当によく読まさせていただいて、もう中村健吾選手、もう中村健吾さんと今言った方がいいのかな、その中村健吾さんがまあ、この先ね、監督になったらすごくまあ楽しみだし、どういうチーム作り上げるのかなって、まあ、すごく楽しみで、本当に注目してる方なんですけど、まあ、その方、その中村健吾さんって、ブスケツ大好きじゃないですか。で、多分中村健吾さんの目から見ても、今のロドリって、まあ、ブスケツになりつつあるなって思ってもらえるぐらいのパフォーマンスしてると思うんですよ。で、まあ、ロドリね、あのアトレティコ時代の頃から、まあ、この先、ブスケツのような存在になるんじゃだろうってずっと言われてたわけで、でもなかなかそのなれるようでなれないみたいな、まだちょっと足りないなとか、判断の部分でちょっとまだだなとか、そこつけるとこつけんでええのになとか、そこ無理につけんでいいのにとか、そこシンプルにはたいた方がいいのにとか、こうブスケツが持ってるなんていうかな、なんかもう俯瞰して見すぎじゃねっていうようなことをできるようになってしまってるんですよ今。まあ自分のそのまあなんかこう好不調ももしかしたら影響してるのかもしれないですけどね、チームの影響も当然あるのかもしれないですけど、まあすごいっすわ本当に。だからね、まあ当然このチームってね、まあ特別なタレント多いじゃないですか。ゴールキーパーエデルソン、右サイドバックにはカイル・ウォーカーがいて、で左サイドバックにはまあカンセロがいたりとか、まあ、ジンチェンコいたりとか、でセンターバックはルベン・ディアスとラポルトでしょ、まあ、ストーンズがいたりアケがいて、でロドリーいてギュンドアンいてデブライネいてベルナルド・シューバでしょ、でスターリング・マフレズ、ガブリエル・ジェススでグリーリッシュがいたりとかね、
まあ強いっすわそらで率いてる指揮官がペップでしょ。いやなんかもうね、ユナイテッドのサポーターからすると悲しい、悲しいというかもうなんか差をつけられたなっていう感じなんですけど、やっぱここ数シーズンやっぱシティの方が圧倒的にハイレベルなパフォーマンスしてるし、チームとしてもこう安定した戦いできてるし、監督選びに関してもね、ちょっと今現状差をつけられてるなっていうのは正直否めないんですけども、そう認めざるを得ないようなチームパフォーマンスなんで、まあこの前半戦こう全てがこうまくいってるっていうことも当然あるんです。当然ね、このベルナルド・シューバの活躍だったりロドリの活躍がなかったりするとこうなかなかね、こうブロックを組まれた相手でに対して、まあ、シティ崩すのうまいんですけど、当然苦しむ試合も当然多いわけで、そこでこうスーパーな活躍をするベルナルド・シューバ、ロドリとかがいるんで、カンセロとかねいるんで、まあ、どうにかなってるっていう部分は、まあ、少なからずあるんですけど、まあ、そうとはいえど、まあ、チームとして行われているものの、まあ、みんなのそのなんていうか共有力と目指すべきところのそのなんていうのかな、もう迷いがないというか、だからそれがこのシティの前半戦のパフォーマンスにつながってるのかなと、見て思いました。今最近ねこのシティの試合見てるとよく本当によく思います。でこのシティね、この前半戦今まで終えて負けてるのって多分スパーズ戦、開幕のスパーズ戦と名前忘れたな、ド忘れしちゃった、ごめんなさいね、あラポルト、あのラポルトが退場したクリスタルパレス戦だったっけ、今ちょっと手元に情報がないんであれなんですけど、確かクリスタルパレス戦だと思うんですけど、多分ねそれぐらいなんですよ負けてるのって。で引き分けはありますよ、リバプール戦とか確か引き分けやったよね、引き分けやったよね、うん、でまあ基本的に勝ち星ほとんど落としてないんですよ。でね、あの得点ランキング見てもらったらトップってね、サラーとジョッターなのかな、サラーがダントツで16かなんかで、ジョタが10か11だったと思うんです。でね、この首位を走ってるシティが結構上位陣にいないんですよ、 1,2,3,4,5 にいないんですね。で下の方ちょっとポッてスクロールしてもらうと、ベルナルド・シューバとスターリングが確か7点で、マフレズが5点か6点だったはずなんですよ。でフォーデンとデブライネが多分ね同じぐらいだったはずで、あ5点だかな確か、あだからマフレーズ6点か。だからチームがそのフォワードっていうと得点取り屋がいない中でもこうみんなで得点を取ってるっていう、まあ、結果じゃないですか、この今数字見てもらったらね、ちゃんとみんなが各ポジションから点を取れてる。でしかもロドリがスーパーミドルとか決めてるでしょ、カンセロもゴール決めてるしね、確か 2,3 ゴールぐらい決めてるはずなんで、だからそのなんていうのかな、このチームの底力とこう監督の采配の力量とこうどんどん進化していくフットボールを、なんかシティを見てるとまたまがまがとね、なんか見せつけられてるなっていうのが見ててすごく思います。だからこそね、なんて言ったらいいんだろうな、この今のこの軸の、いわゆる軸と言われるフォワードがいない中でこの内容してるわけでしょう。だからその軸となるフォワード、それこそハリー・ケインだったりとか、まあ、ドルトムントのハーランとか、まあ、フィオレンティーナのブラホビッチとか、そういう選手がもし来てしまったら、まあ、とてつもない、もうより進化したチームになるわけでしょう。いやもうほんとね、末恐ろしいですわ、ほんとにね、え怖い、もう怖いとしか言いようがない。だからほんとね、まあ、僕個人はやっぱバイエルンとユナイテッドのサポーターだから、バイエルンサポーターの自分から見るとマンチェスターシティっていうクラブは、まあ、チャンピオンズリーグで間違いなく当たってもおかしくない対戦相手だから、まあライバルって言っていいと思うんですよ。ただマンチェスターユナイテッドのサポーターである僕から見たマンチェスターシティはもう今現状末恐ろしいとしか言いようがない。やっぱりちょっと差が現状あるし、あの選手個々のタレント力でどうにかできるような時代じゃもうないので、
やっぱ監督って本当に重要ですから、まあ本当末恐ろしいとしか言いようがないですね。だからこのシティに対して、まあ、またトゥヘルのチェルシーとか、クロップのリバプールとか、まあ、コンテのスパーズとか、まあ、アルテタのアーセナルが、まあ、ユナイテッド、まあ、ラングニックのユナイテッドもそうですけれども、まあ、いろんな対策してどんどんフットボールが進化していくわけでしょ。いやもう本当ね、脳追いつくかなっていう、本当ね、もう頭が処理しきれなくて頭パンクしそうですけどね。もうすでになんかもうほぼパンクしてるんですけど、まあ、情報見すぎてね。でもやっぱりこのフットボールの楽しさってやっぱそこにもあると思うし、もちろんそのエモーショナルの部分だったりとか、こうもっと俯瞰というかね、もっとこうイベントというかね、なんて言ったらいいのかな、言葉が出てこへんな、なんていうか、イベントじゃない、イベントのような感じ、なんていうのかな、あれ、全然出てこない。まあそのなんていうかな、お祭りというか、まあそういうふった感じで、まあ見てもらうのも全然いいと思うし、まあ、本当に現状ね、そのプレミアリーグっていうイングランドのリーグがヨーロッパの中、そして世界の中でも間違いなくトップのリーグだと今は思います、本当に。でその中でも首位を走っているこのマンチェスターシティっていうクラブが、現在どういったフットボールをしているのかっていうのは、まあ本当にね、見てもらったら一番分かりやすいと思うんですけども、本当に臨機応変に選手のやりくりとか難しい中やりくりしながらもしっかりと勝ち星を取れる指揮官のもと、選手個々がしっかりと、ワールドクラスの選手たちがパフォーマンスを発揮しながら、首位を独走しているという状況なので、ぜひねマンチェスターシティ、まあ、これから見てみたいですとか、まあ他リーグ見られてる方とかね、シティの強さ、ちょっと興味ある方はね、ちょっと今が僕がちょっとお話しした感じで、まあ、ちょっとでも、理解してもらえたらなと、分かってもらえたらなと、思います。もっとね、よりね、細かいとこまで、知りたいっていう感じだったら、まあ、正直ね、僕が話すよりも、見てもらった方が早いと思います。で、まあ、ざっくりとその試合の内容とか、その各試合で行われている内容みたいなものは、また別でね、サッカーの、試合のラジオみたいなものを出させてもらってるんで、もちろんシティのね、試合、ビッグマッチとかは出させてもらったりしてるんで、まあ、そこでね、シティのお話とか聞いてもらえたらなとは思うんで、ぜひそちらも聞いていただけたらなと思います。はい、ということで、今回はですね、プレミアリーグ現在独走しておりますマンチェスターシティの強さについて、僕が分かる範囲で、まあ、ざっくりとお話しさせていただきました。ぜひね、マンチェスターシティの強さ、こういうところにもあるんじゃないですかとか、意見があれば、コメントしていただければすごく嬉しいです。特にね、シティのサポーターの方々が多分一番、このシティっていうクラブを愛してますから、一番知ってると思うので、ぜひ教えていただけたら嬉しいです。実はこういった選手も今出てきてるんですよとか、若手の選手ね、パルマーでしたっけ、まあ、そういった選手の紹介とかもね、教えてもらえたら嬉しいです、はい、ということで最後に、チャンネル登録とコメントもよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。